はい、どうもタオボンです。ファーミングシミュレーター19、こちらの方の続きをねやっていきたいと思います。前回ですね、この今乗ってるねこの車なんちゅうんだっけこれちょっと忘れましたけど、こちらの、ピックアップのねこの車をね買いました。で、車を買うというかね、前回はねこの自分のね自宅をね新築しました。でさらにその横にですね、車専用のガレージみたいのをね、建てました。よし、したら今回はね何をするかと言いますと、普通にね農作業です。右下見てわかる通り、pH 値もねちょっと下がってます。さらに窒素に至っては不良状態になってますんでね、ライムを撒いてその後肥料をねバイト君に撒いてもらおうと思います。でね、どうしようかな、これ肥料撒く機械なんだけど、できたらライム撒いた後に肥料をね撒きたいわけですよ。なのでライムをね撒く機械で、さらにね21とか11のね畑の周りのねちょっと草をね買ってやろうかなと思ってますんで、ニューフォーランドのね T7 はそっちの方で使いたいと思いますんで、どうしようかな、1台ちょっとこれもうロークロップやめようかな。そしたらこっちをとちょっとタイヤを変えましょう。カスタムします。だからこれでいきましょうね、普通のワイドウェイトミシュランのね、オッケー、これでいきましょう。あら、値段変わんない。はい。あ、いいですね。普通になりました。じゃあ、燃料入れて、あれ？あ、パトランプつけたっけ？パトランプってどうやって使うんだっけ？あ、こうか。ホームボタンだ。いいね。かっこいいね。回しましょう。タイヤの方がかっこいいね、やっぱり。外周まず自分で巻きます。そしてその後ねバイトさんに任せます。こいつ 20m 散布できるはずなんだよね。外周巻きしましょう。まずはね離れて、こんなもんだと思うんだよね。10メーター、10メーターの20メーター巻きだから当たり前か。正直か。やべえ、離れちゃった。ミスった。なんてことをしてしまったんだ。写真を撮ってる場合じゃなかった。ちょっとここもう一回巻くわ。キャー、ライムがなくなる。あれ、任さんないぞ。なんだ、バイト君にお願いすると。よし、いいでっか、バイト君よろしく。大丈夫だよね、掛け合わせバッチリですね。 OK、 じゃあほら降りるで、降ります。降りた。うわー、かかったって感じで、お、最適になりましたね。 pH 値ね、右下 6.75。 あー、こって降りれる？降りれるの？あー、降りれなかった。はまった。はまった。あぶねー。めっちゃ車来んだけど、なんなの？ちょっと。おー、なんか、ここすげえこと。あれ、何ここ？え？なんだ？すごい段差になってた。
あ、違う、この角行ったのか、これ。お、仕事終わりましたね。よし、ちょっと待てよ。そうそう、してこれね、後ろがね、クーンの、まあ、モッドなんですけど、クーンのこれね、あのブローキャスなんですよ。直送式のね、ちょっとかさ増ししてるんですけど、で、前がこれがね、レムケンの、プランターのね、補助タンクですね。でこのレムケンの補助タンクは、あの他の肥料散布機とかね、あと、発種機、肥料を発種しながら、肥料を散布しながら発種できる発種機とかのね、補助タンクとしても使えるんですよね。なので、自分はね、この補助タンクを2つ持ってます。一応、レムケンのね、あのプランターも持ってるんですけどね。よいしょ。肥料を入れます。はい、そう、うちはね、ここにあのこうやって、肥料だとかね、石灰だとかね、こうやって一括して買える、サイロをね、一応立ててます。いちいち買いに行かなくていいようにね、直接機械に入れることができるんで非常にね便利です。でね、こいつ24メーター散布なんで、どうしようかな、これぐらいでいいと思うんだよね。おう、巻き幅、ああ、ちょっとマップが邪魔だな。いいね、大丈夫ですね。とりあえずね、3番層、秋に取れる3番層までね、一応取りたいなと思ってます。で、3番層を、またね、乾燥で取れたら、ただね、秋は天気がね、微妙なんで乾燥取れるかわかんないんですけど、まあ、秋もね、乾燥のベールをね、取っていきたいなと考えております。まあ、そこまで取れれば、まあ、牛の頭数増えてるんですけど、まあ、餌的にもね、問題ないかなと思うんでね。こんな感じでね、秋のね、3番層までね、取ってやりたいなと思っとるところなんですよ。よし、たらこれであとは、うわ、結構巻き幅やっぱ広いな。いい感じで広いっすよ。よし、お願いします。はい。あれ、ヘルパーの仕事中止しました。はい。いいね。じゃあ、よろしく。よろしく。で、ここに持ってきて、こう持ってきてさ、これでジョンディアに乗って、アールを押す。たら、いいね。ライム入ったね。オッケー。どうですかね。お、いいね。俺うまいんじゃない俺うまいじゃん。一発で入ったよ。あれ、あれ、あ、え、これで上向いてんの。そうなんだ。へえ。なんだ、普通に刺した方が早かった。ああ、落ち着いた。はい、そしてよいしょ、これでまた R をします。ライム入れてるんで、なくなったら消えます。はい、消えましたね。そしたらこいつはこれで終わりなんで、格納するか。あれ、もう終わる？これ。待ってよ。
終わった？ちょっと待って、終わったんじゃない？いいよいいよ。終わってますね。終了、肥料巻きまでね、終わりましょう。こんな感じですね。で、収槽とベーラーは使うんで、一応出しっぱなしで OK と。刈ります。まあ、そんな個数できないんですけどね。まあ一応伸びきってる状態であれば買った方がいいかな程度のね、判断です。よし、OK。いいや。トメーノ、トメーノ、あげーノ、あーすいませんすいませんすいません、危ない危ない危ない、めっちゃすげえ勢いでくるな。よし、でこれで明日まで待てば乾燥になると。どこにしまおうかな。まあ三番層刈るんでね、刈るということを考えたらとりあえずここに出しときましょうって感じだね。モアコンを、はい、外します。こんな感じいいね。9時半なので10時間 OK。 ん？あ、季節が変わりますよってことね。 OK です、変わりました。肉飼料 OK。ああ、牛乳がたんまり溜まってますな。まあいい、とりあえず、はい、スイッチオン。それで切って持ち上げて、もうちょっと前行って上げる、じゃーん、よし、 OK、 下がる、止まる、下げる、降りる降りるって、ここですね。はい、餌入れます。よし、で次に牛乳を売ります。よいしょ、はい、47,850。あれ高くね今回、今いくらなのところで。あ、めっちゃ高い、2600もついてる、嬉しいね。いきましたね、30万、30万ドルいったよ。いいね。はい、あ、4万リットある。いいね。はい。いいよね。タイヒトスラリーをさ、ね、キャッシュに変えてくれるんだからさ、めちゃめちゃいいと思うね、これね、このスラリーヤードってやつね。22,000、まずこっち側出しに行こう。余裕でなんか運営資金というかね、あの運営費が稼げてるもんね。13,000いいんじゃない。よいしょ、34万5,000、6,000ぐらいまで行きましたね。そしたら借金返済しちゃいます、今回ね、完済しますよ。行きます、返します。よし、返しました。残り178,608ドル、いい感じですね。ようやく借金がなくなった。
した。そしたらですね、今回はこの辺でね、終わっていこうかな。こいつうるせえな。こういう感じでね、こっちに乗り換えました。そしたら今回はこの辺でね、先ほども言いましたが終わっていきたいと思います。最後までね、ご視聴ありがとうございました。よろしかったらですね、高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではね、またです。